ジュラシックワールド炎の王国、星1。あらすじはジュラシックワールド1の島が火山でダメになっちゃうからなんとか恐竜を救助してよ、からのバイオハザード1の館でタイラントと鬼ごっこをしつつ、最後にテロリストとなって終わるファミリー、デート向けホラーおバカ映画。前回からの登場人物やジュラシックパークの登場人物も出てくる。恐竜が絶滅したのは隕石によってではなく、その後に発生した口氷河期によって飢餓で絶滅したという説であり、このバカ人族たちがあの島から恐竜救助しなくても必ずどこかに火山が来ないセーフスポットがあり、そこに逃げ込んだ数パーセントの恐竜は生き残るので絶滅はしない。この映画はジュラシックシリーズで唯一バカがしっかり全員死ぬという続編で、なんとかギリギリ9大点の作品。でも星1なのでそれ以上いけない。改善された点はジュラシックシリーズはパニックホラーする気象の部分をバカに頼りっているのだが、そのバカがしっかりダメをベラしないところの不満点をしっかり解消しているということ。ダメな点はタイトル詐欺でほぼバイオハザード1なのだが、そういう風なタイトルにしなかったところ。問題はオチがクソすぎて全ての評価を過去にする部分で、このひどいクソオチによって星マイナス1。最後に恐竜が化学兵器で死ぬという部分で、なぜ玄関のドアだけ開けて換気をするということをせずに恐竜を逃がすというテロ行為をしたのか、頭悪すぎて自分がこの映画のディレクターだったら確実にやり直しさせる。せっかくジュラシックシリーズお約束のオクソガキ様が出ないシナリオだと思ったのに、最後のオクソガキ様テロ行為で全部台無し。ジュラシックシリーズは初心一貫してクソシナリオでも CG と見せ方が良ければ大ヒットするということを教えてくれる。論理的思考力の高い生物に対して最初から最後までクソバカオールスターズにイライラするのをたしなむ子供向けエンタメ作品。